一部神塚に好評いただいている美女ファイター紹介シリーズ、今回は K-1 リングで活躍する美女ファイター30種をご紹介しよう。まず1人目は現クラッシュ女子アトム級王者松谷キラ。2003年6月1日生まれの20歳で東京都練馬区出身、アロンザブレイズに所属。通算成績9勝1敗に分け KO 勝ちはなし。4歳から空手を始め、中学生でキックボクシングに転向。2019年6月高校1年生でプロデビュー。七瀬千鶴に判定勝利。ちなみに高校では可愛い先輩の多いダンス部に入りたかったが、キックの練習があるため泣く泣く断念したんだとか。2戦目から5戦目まではライズのリングを主戦場に2勝に分け、2021年10月クラッシュのリングに初登場、森川優里と対戦。ここもプレッシャーが出て左に当たった。そしてハイキックもこれが、そうですね、戻ってきましたね。ボディが効いているか、膝ついていく、そこ当たっている、左のボディも打った。さあ原田、原田、そして左弾道取った。誘導してからね。あ、効いた効いた効いた、原が効いた。判定3対0で勝利。続く豊島里美戦も判定勝利。そして2022年6月 K-1 ワールドグランプリジャパン2022初代アトム級王座決定トーナメント1回戦、菅原美優戦で K-1 のリング初参戦。菅原、膝蹴りがね、ちょっと嫌がってますね。逆に今度松谷がこう菅原前に出した後に、左入った、頂点に立ってきたのが松谷キラです。右を払って一歩下がった。あ、ね、左入った。0対2で判定負け。初の敗北から5ヶ月後、優先で再起を飾ると、その後ウォンガヨン、そして初代 K-1 ワールドグランプリ女子アトム級王者のファイアーフォン SW タワンと外国人選手2連戦にも勝利。2023年11月25日には奥脇奈々と第4代クラッシュ女子アトム級王座決定戦で対峙。ここだ。判定3対0で勝利し王座を獲得した。強いフィジカルとハートで現役大学生 K-1 王者を目指す松谷キラ、今後のさらなる活躍が期待できます。 K-1 美女ファイター30種2人目は松崎キラに唯一の黒星をつけた現 K-1 アトム級チャンピオン菅原美優。1999年11月22日生まれ、24歳、東京都板橋区出身、シルバーウルフ所属。通算成績17戦14勝3敗 1KO。 小学校1年生の時に父親の影響で空手を始めた。美優という名も山本美優のファンだった父親が強い女性になるようにと名付けたという。マサトと死闘を演じたブアカオに憧れキックに転向。高校では K-1 アマチュア大会で活躍。2019年1月19歳の時にクラッシュ97豊島里美戦でプロデビュー。続くプロ2戦目信谷道子戦では3ラウンド1分8秒 KO 負けでプロの洗礼を受けるも、その後は2連勝。2020年専門学校を卒業し、美容師として働きながらリングに上がる兼業ファイターに。そして7月第3代クラッシュ女子アトム級王座決定トーナメント準決勝で優と対戦。上がってしまいました。武井選手、これって痛みは、おー、パンチ集中する。判定3対0で勝利。続く11月決勝では萌えと対戦。あ、前蹴り有効。判定3対0で勝利し、第3代クラッシュアトム級王座を獲得した。2021年3月には K-1 のリングに初参戦、 K フェスト4 Day 1にてのぞみと対戦。判定3対0で勝利。続く5月にも K-1 のリングで元シュートボクシングミニマム級王者ミオと対戦。ストレート、ワンツースリー、4発目から0対2で判定負け。2年ぶりに敗北を味わった。9月にはファースト写真集キュンデスでグラビアに挑戦。
リング外でも人気が高いことを証明した。6ヶ月後のクラッシュ131クラッシュアトム級王座をかけてミオとダイレクトリマッチ。3対0で判定勝利、防衛に成功した。ここまで辛かった。だってもうハゲハゲだって。ストレスで眉毛とかハゲちゃって。続く優先にも勝利し、防衛回数を2に伸ばした。2022年6月には K1 ワールドグランプリ初代女子アトム級王座決定トーナメントにエントリー。1回戦松谷キラに判定勝利。決勝ではタヤーフォンアユタヤファイトジムと対戦。3ラウンドでは勝敗つかず、延長戦にまでも連れ込む接戦も判定1対2の僅差で惜敗。わずかのところで K1 のベルトを逃した。チャンリーとの再起戦を KO で勝利すると、2023年3月ファイアーフォンアユタヤジムと K1 ワールドグランプリ女子アトム級王座をかけて再戦。平子さん、はい、ここから見せてもらいたいものですか。2対0で判定勝利、リベンジを果たし悲願の K1 王者となった。その後は王者として K1 リングで外国人相手に3連勝。3月20日にはライズクイーンアトム級王者宮崎小雪と団体の威信をかけた王者対決が予定されている。 K1 美女ファイター三重士、最後はチャンリー。外国人選手かと思いきや、チャンリーはリングネームで本名は永田エリコ。リングネームの由来は本名のエリコから転じてリコちゃん、チャンリコ、そしてチャンリーでフィニッシュしたんだとか。1991年11月23日神奈川県横須賀市出身、 K1 ジム五反田チームキングスに所属。通算成績8勝9敗1分け 1KO。 ファイターになる前は幼い頃からの夢だった保育士として働いていたチャンリー。子供たちを守るため強くなりたいと思い、23歳の頃キックボクシングジムに通い始め、半年後にはアマチュアの試合に出場。そして2018年9月 K1 グループカオスからのオファーを受け、テキサスあゆみ戦でデビュー。チャンリー選手が、アナランス放ってまいります。チャンリー選手いいですね、延長までもつれ込む激闘を制し判定勝利。続く2戦目は2019年7月、クラッシュ103菅原美優との美女ファイター対決。いるのはこのチャンリーの方、菅原の方は特に蹴りを飛びました。近い距離、この右のパンチ。0対2の判定負け。3戦目となる優先も判定負けで連敗。2020年3月森川優里戦で判定勝利、再起を飾ると、その試合以降1試合ごとに勝利と敗北を繰り返している。そして2022年6月 K1 のリングに初登場。1年前に勝利しているライカと再戦。サークリングライカですよね、あとダウン、ダウン取られました。ライカダウン取られました。ダメージはどうでしょうか。ダメージありますね。ああ、雲が揺れている。ここで終わりました。2ラウンド KO 勝利。初登場の K1 リングでインパクトを残した。2022年10月にはクラッシュ142で菅原美優と再戦。やっぱり輪島選手、この圧力、はい、パンチを当てたい。前蹴り返し、打ってるものが大きいと思います、はい、右だ。そこでね、菅原選手はパンチでダウンを取ったっていうこと。右だ、もう一発。ところありませんもんね。右だ。ちょっとこれはもうダメだ。キャリア初となる KO 負けを喫してしまった。2023年4月カイと対戦。しっかり力強くは打てるんですけど、ああそれでもダメ。バッチリいいですね。1ラウンド打てるか。前蹴り、つかめない。こらつかない。カイも返す。判定で勝利し再起を飾った。2023年7月にはデジタル写真集を販売。普段見られない新たな一面を披露している。そして2023年11月にはシュートボクシングのリングに乗り込み、
SB 日本女子アトム級王者の美咲と対戦。左フックを返していきます。チャンリー、リーカー、ダウンを取りました。美咲ダウンを奪われ判定負けを喫した。ちなみにチャンリー、キックボクシング以外にイラストを特技としており、 LINE アイコンも制作、非凡な才能を発揮している。 K-1 美女ファイター三重士、いかがでしたでしょうか。今回取り上げた松谷キラ、菅原美優、チャンリー、ファイトスタイルはもちろんのこと、その美貌も三者三様のタイプ違い。皆さんはどのファイターを一番嫁にしたいですか？ぜひコメントで教えてください。